今、あなたの目に直接話しかけています。こんにちは、トキンです。今日はね、ちょっと珍しいものが入荷したのでご紹介します。ガンダムファン必見。バンダイビクトリーガンダムビームライフル迫力の超リアルサウンド光る銃口って書いてありますけれども、激アゲなんですよ。これはちょっと欲しい。で、パッケージから見ていきましょう。これ当時物なのでね、箱板のクリマクリスピーですね。これは珍しいですよ。持ってる人なかなかいないんじゃなかろうか。そして細部を見せていく。V 大は香取はじめ先生のデザインなんですけれども、このなんか丸っこいようなカーブを描いたね、この未来的なデザインが特徴的ですよね。なんかガンダムのコスプレする人にも良さそう。サイズはこんな感じです。炭酸電池を入れてやらせて光らせてみましょう。こんな感じです。赤く光るんですね。なんか赤い紅に染まる不審者だ。いや、違う、間違えた。敵のモビルスーツだ。撃てー。よし。ね。おもちゃの王様。おもちゃの